茶太郎、お前、自分のベッドがあるだろ。そこは、ママのソファーだぞ。こら、聞いてるのか、茶太郎。おーおい、起きろー。茶太郎、こんにゃろめー。起きろってばー。ママが、何か、言ってるわんか。むにゃむにゃむにゃ。ベッドがなんだって?動くのめんどくさいわねー。むにゃむにゃ。こらー、時計、こんにゃろー。自分のベッド行けやー、こらー。そこは、ママのソファーやろがー。眠いわねー。むにゃー。こんにちは、こんばんは、クロンです。皆様、いかがお過ごしでしょうか。世の中、バレンタインですな。ってことでね、今回はハートのピアスを作ってみたんです。でね、パート65でも使ったダイソーのデコレーションボールを使って着色してみました。なかなか不思議な色合いのハートが作れてすごく楽しかったんですよ。それでは、早速本編を見ていただきましょう。はーい、こちらが、デコレーションボールです。今回は、この3種類を使って、ハートを作っていきます。まずは、デコレーションボールに切れ目を入れて、ほぐしていきますよ。でね、ほぐせたら、こんな感じで、混ぜ混ぜしちゃいます。この混ぜ混ぜが、後々、いい感じの色合いになってくれるんです。でもって、混ぜ混ぜできたら、ちっこい紙コップに入れてっと。でね、ここで、ポイントなんですけど、この状態でレジン液を入れて、デコレーションボールに染み込ませます。この工程をやってから、モールドに入れていった方が綺麗に作れるんですよ。こんな感じで、ねりねりねり。はい、準備完了。では、モールドで、ハートを作っていきまーす。今回は、こちらのモールドを使います。で、まず、少量のレジンを入れて、その後に、少量のデコレーションボールを入れていきますよ。このね、デコレーションボールの量が結構難しかったんです。なんか、多いとボッサーってなるし、少ないと、ハート型がちゃんと出ないし。ここは、結構練習しました。よいしょ、よいしょっと。デコレーションボールが収まってきましたかね。でね、一応、裏から状態も見て、ちゃんとハートの形が出ているかも見つつ、最後の調整です。はい、それでは、最後にマスキングテープを貼って、硬化します。それでは、モールドから出してみましょう。普通の赤色になってもうたな。ま、ハート型は綺麗にできていますかね。もっと、いろんな色が出ればよかったんだけどな。ま、このままいきますか。では次に、バリを取っていきます。で、形が整ったので、ハートの表面に、メタルスタッツをつけていこうと思います。レジンはダイソーのレジンです。
ちょこっと使うためように、このような容器に入れとります。そうそう、あのね、ちょっとお知らせ。クロンが、これまでの作品で使ってきた、OHP シートだったり、フレームだったり、ネイルシールだったりを、楽天のルームってとこにまとめてみました。これどこで、買ったの？とか、たまーに、ご質問いただくので、まとめとこうかなーって。概要欄にリンクを貼ってますので、もし気になるアイテムがございましたら、覗いてみてください。自分でも、楽天のいろんなところで買ってるから、どこで買ったかわからなくなるのよねー。はい、ということで、メタルスタッツつけていきます。次に、裏面を整えていきますよさらに、レジンを塗って、ピアス金具をつけていきます。こちらが、青とオレンジバージョンです。なんか、こっちの方が、色合いが綺麗に出てますね。赤は微妙だったけど、それでは、最後の仕上げです。こちらのレジンは、仕上げ用のレジンです。このレジンで、最後にコーティングしてやると、ツヤツヤで、透明感がアップします。最近、見つけたお気に入りのレジンちゃんです。マニキュアのトップコートを使ってたんだけど、断然こっちの方が綺麗に仕上がります。個人的には、このオレンジが一番のお気に入りかも。なんか、いい感じの色合いになってます。赤の方は、ちょっと赤が主張しすぎて、茶の色が出てきてないよねー。ちなみに、今年のラッキーカラーですけど、諸説ありますが、色々と調べたところ、赤色と金色がいいみたいです。なので、赤いハートに金色のスタッツをつけてみたんだけど、どうかなぁ。はい、というわけで、ハートのピアス、完成。デコレーションボール、なかなか良くないですか？ちょっと、練習がいるけど、まだまだ可能性を感じるので、別の作品でも使ってみようと思いました。もし、よろしければ、遊んでみてくださいね。ということで、今回はこの辺で、最後までご視聴、ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。ではではー。